ましょう。行きましょう。VTR スタート。おはようございます。おはようございます。おはようございます。ゆるい、ね、今日はサレーズテイク初のロケです。やったー。朝で声が出てない。声出てないね。ちょっと良すぎて暑いね。暑い。ちょっと猛暑日です。猛暑日です。暑いです。暑いですね。雨降らなくてよかったですね。よかった、ね、雨じゃなくてよかったね。私結構雨女なんですけど。晴れましたね。晴れましたね。よかったです。持ってますね。よかった。暑い。ではお二人、はい、こちらの方どうぞ。はい。出た出た。赤い出た手紙。赤い便箋に入っています。読みますね。あ、なんかすっごいいっぱい書いてある。そう。読み上げてください。本当だ。読みますね。はい。倉島さん、新谷さん、おはようございます。おはようございます。今日のロケは今まで番組を頑張ってくれたお二人へのご褒美ロケです。すごいロケだね。以前お二人からやってみたいことをアンケートでご回答いただいたと思いますが、今日はそんな内容が含まれているので楽しみにしていてくださいね。楽しみ。ただ番組的にも撮れ高が欲しいのでスタッフからロケ中にいくつかやってほしいことを手紙でお伝えするので、うん、ぜひ挑戦してみてください、はい、それでは早速スタッフからのお願い、うん、今いるここは桜学院ロケ恒例のスタート地。そうですね。そうあるあるですね。の場所ですけど、ということで桜学院時代を思い出して、はい、元気よく自己紹介と今日の意気込みをお願いします。とのことで。とのことで。戸惑っている。思い出して。ありがとうございます。行きましょう。行きましょう。倉島さんからいいですか。行きます。はい、おはようございます。倉島さらです。20歳です。今日はとっても暑いんですけれども、新谷さんと一緒に、協力して楽しんで頑張りたいと思います。でも感じる、よろしくお願いします。なんか昔を感じたりの若々しさがありましたね。そういうことですね。年齢だけなんか、はい、なんか今までとなんか違う感じが言ってて気持ち悪くなったんですけど。そんなことない。はい、ということで思い出そう。はい、19歳の新谷です。年齢からいくっていう。今日も頑張ります。よろしくお願いします。フレッシュだね。いいですね。懐かしいですね。ちょっと年齢の分だけ違和感がありますけ ありますけれど19と20歳今日は頑張っていきたいと思います。今日はあのカメラ、そちらお二人用のカメラ、はい、GoPro をお渡ししているので、2人で移動するときとか入るようにお願いします。わかりました。頑張ります。頑張ります。では行きましょう。ということでレッツゴー。レッツゴーレッツゴー。行きましょう。ロケっぽい。ロケっぽいね。頑張ります。よろしくお願いします。お願いします。いや本当に暑かったんだよ。楽しんでるね。ね、楽しかったし、楽しんでるね。見てもね。あ、お、ということで、とてもにぎやかなところにやってまいりましたけれども、はい、到着しました。なんか海外っぽい感じね。すごいですね。雰囲気がいいですね。そして天気がいい。若者がいるね。バスケしてたりとかいいですね。しますね。あまりにも暑いので、2人には日傘をちょっと、はい、傘さしてもらってます。そしてこちらを、あ、新しいの、新しいお手紙、ね、じゃ あ、ありがとう。じゃあ早速読ませていただきます。はい、お二人がやってきたのは千葉県にあるとあるアミューズメント施設、はい、今日はお二人で存分に楽しんじゃってください。はい、でまず挑戦していただきたいのは、二人の思い出を UFO キャッチャーでゲットせよです。制限時間は30分。どんな写真が撮れるかな、うん、だそうです。頑張ります。頑張っちゃいます。撮れるかな。 UFO キャッチャーか。2人してなんか UFO キャッチャーを前になんか不思議な空気が流れてる。そうだね。UFO キャッチャー、UFO キャッチャー2人です、ね、こっち。いい天気ね。ね、なんかすごいさ、いっぱいあるんだね。あるね。外にもなんかいろいろあったりとかしますね。
にぎやか。にぎやか。あ、すごい大きいぬいぐるみ持ってる人いる。取れるかな。取れるか。あれはちょっと取れない。取れなさそうだね。ということで、UFO キャッチャーがあるエリアの方へやってまいりました。頑張って取っていきましょう。頑張りましょう。30分。行こう。行こう。取れるかな。どうする？あっという間に噛みかけた。どうしよう。久しぶりすぎてなんかちょっといっぱいあって迷うよね。ねえ迷うね。ぬいぐるみ？ぬいぐるみ行きますか、ね。せっかくなら大きいやつがいいよね。いいよね。あ、さっき持ってたやつ。本当だ。大きいね。どうしよう。どういうのが取れるんだろう。なんかお気に入りのやつを探そうじゃん。せっかくだからなんか。あっち行く。え？ちょっと半分ぐらい迷ってた。迷ってたね。あんまり知らないけど。あ、知らない。ポケモン知らないけど、ポケモンにしている。この水色のやつだ。最初これだ。そうだ。ここで初体験するよ。ポケモン。ポケモン。これも可愛い。ポケモンやってみよう。え、500円。ジェットさん。ありがとうございます。え、そんな面白かった今。いや、私はいたって。500円。いきます。どれにする？お好きなやつで。私絶対下手くそなんだけど。え、待って、どうしよう。本当に普段することないからさ。そうだよね。こっちとかが全然わかんなくて。とりあえず、とりあえずね。あ、難しい。どうしたらいいの？なんかテクニックとかあるよね。紐に引っ掛けるとかさ。あるね。掴めるのにもどかしかったよ。ないでした。ね、ないでした。どうする？違うやつやる。違うやつやる。違うやつやりますか。どんどんできるから。かわいい。かわいい。でも絶対取れないよね。あったあった。かわいい。めっちゃかわいいね。どうしよう。え絶対取れなさそう。いけましょう。取れると思います。いけましょう。いけましょう。頑張るぞ。え、どれがいいんだろう。え、これさ、あ、もうこれじゃない。これ上手。これシュール。これも可愛いね。そうね。そうね。その後ろ向いてる子で。結構いい。行くんだね。ね。この瞬間だったドキドキだね。そう。どうすんだ。え、難しくない？ね、難しいよね。え。これさ、何がさ、正解なの？え、どこ？どうしたらいいんだろう？もっとこっちってこと？ここ？ここら辺かな？これ？二人とも UFO キャッチャー慣れてなさすぎてさ。慣れてなさすぎる。でもさっきと同じじゃない？確かに。もうその位置だってそこしか行けないもんね。いい感じだったんだよね。取れない。悔しい。あと4回やったら取れるかな。取れると思います？いや、すごい確認するじゃん。私取れるかなってちょっと焦ってきてたよね。時間で取れないってなって。すごいよ、すごいよ、すごいよ。でもさ、落ちるんでしょ。なんで？ブニュンってさ、落ちちゃうね。かわいいね。場所的には取りやすそうじゃない？確かに。でも誰？私このキャラクター知らないんだけど。ゲームだね、ゲーム。ゲーム？え、どうしよう、どうしよう。どれがいいかな？こっち行かないんだ。二人ともこのキャラクターのことあんまり知らずにやりましたね。なっただけだね。脱力感ある。脱力感あるってやつだったね。頑張れ、頑張る。おお、
なかなか撮れんのよ、UFO キャッチャーって本当難しいね。顔が見たいね。そうだね。あと1回そうね。あ、いけそうじゃない。難しいと思う。ありがとうございます。もう諦めてたの私。もう次行こう、次行こう。やったー、すごい。取りやすそうなやつないかな。一個も取れない。なんかあるかな。でも迷ってるんだよ、ね、どれでやるか。新谷さんがダメだったやつ。これこれさ、でも紐あるからさ。ありがとうございます。どうなんだろう。どこだ。コイキング、こっちかな。かわいいね。え、本日は台形。待って待って一回で取れたよ。台形より台形ああ、サラちゃん、すごいよ。ただいま、すごいよ。すごい。素晴らしい。でも30分経ったので、一個ずつゲットできましたね。意外と才能あったかも。よかった。かわいい。来ましたね。二人の思い出はゲットできましたか？できました。できました。ゲットした商品はスタジオにも飾るので大切に保管させていただきますね。はい。さて、続いて挑戦していただきたいのは記念のプリクラを撮ろうです。今日のロケの記念に2人でプリクラを撮りましょう。はい。落書き機能もあるので2人で仲良く描いてくださいね。はい。プリクラ、行ってきまーす。ということで、プリクラコーナーにやってまいりました。見たところすごい種類がね、あるみたいですね。選びますか。そうですね。選んでいきましょう。撮りましょう。とはいえ、どれが一体？お姉さんな感じ。お姉さん。韓国語だ。韓国。あ。ここに行きます。こっち、こっち、こんにちは。BGM も決めたね。決めたね。なかなか2人でプリクラ撮ってるところを見られることってないじゃん。ないね。すごい新鮮、ね、バラエティ番組って感じする。そうだね。ロケって感じ。恥ずかしいね。10枚もあるんだね。すごいね。ね。ボーナス状態。本当だ。V サイン。花。こんな感じなんだ。なんかはにかんでる。そうだね。青春感。盛りだくさんだね。
笑っちゃってるじゃん。どうしていいか分かんなかったよね。どうしよう。何が来るの？普通のなんか女子高生の休日みたいになってるね。すごいわ、今のプリクラすごい。すごい。何借りていいか分からなくなって、ハツルキこれボツになりました。これあ、これボツになりました。消しましたよ。あら、どれぐらいかけた？だいぶ？マイバディ。そう、マイバディ綴り分かんなくて調べたんだよ。調べましたね。そうだね。はい、ありがとう。来ました。やった。嬉しい嬉しい。めっちゃ可愛い。ぬいぐるみと一緒に思い出だ。ゲットしましたよ。映えてます。映えてましたね。お、ここで手紙来ました。新しい来ました。読みます。あ、ありがとう。はい、次、お二人のプリクラとても貴重な思い出になりましたね。はい、さて続いて挑戦していただきたいのはカラオケで盛り上がろうです。イエーイ。この施設にはカラオケルームも常設されているみたいです。そしてお二人は元桜学院生、あの頃に戻った気持ちで盛り上がっちゃいましょう。カラオケの時間は30分、スタッフも入らないので楽しんでくださいね。お二人はカラオケとかあんまりやりたくないなっていう空気が出てたんですけれども、だけどやっぱ視聴者の方々の声とかを見返してみるとあった方がいいかなっていうのと、たまたまここにカラオケがあったんで、でたまたま機種的にもあって桜学院の曲もあったんで、じゃあロケさせてくれないかなってお願いしたらいいですよっていう心よくいただいたので、ご好意なので、はい、行きましょう。じゃあ行きましょうか。行きましょう。はい、ということで、ということでまずロケの前半パートをお届けいたしましたけれども、いやなんか盛りだくさんだって。盛りだくさんでした ね、 ね、うん、ね、そうね。自分たちで自分たちの映像を見るのがなんか面白かった。面白かったね。芝居してない素の自分を見る、こんな感じだったんだと思ってですね、うん、いやでもこの日本当暑かったよね。暑かった、ね、最初日傘さしてましたけどね、本当に暑かった。本当に自前のやつをさしてロケだったんですけど来ましたね。疲れてない？大丈夫？疲れてないですよ。疲れてないじゃないですか。はい、最初そうですね、テーマパークというかところに行ってたと思うんですけど、そう、移動1時間ぐらいあったんですけど、そうそうそう、その前に実は2人でなんかコーヒーショップに寄ってみようみたいなこともあったりとかして、ありましたね。ちょっと今回のVTR ではカットされてたんですけど、 そうそこでね、ありましたね、2人でね撮影許可を取って、取ってコーヒー頼んで飲むという一連の
流れもあったんですけど、本当はあれ結構緊張したんですよね。撮影許可取るの初めてで、ね、2人でどういう風に言ったらいいんですかって戸惑いながらやりました ね、 やりましたね。テレビで何回か見てるはずなのに、ね、そうそうそう、撮影許可いざってなるとどうしていいか分かんなかったっていうこともありました。はい、そしてじゃーん、じゃーん、連れてまいりました。取れた、取れた子たちです。本当に嬉しかった。びっくりしませんでした、あれ取れ、しかも2人ともなんか何普通にその流れで取れたとかじゃなくて、うんうんうん、なんか何かしらこう私はここのなんかついてたタグに引っかかって、ね、ラストのラストで取れたし、さらちゃんは謎に一発で取れるしっていうね。しかも一番最初にさ、うん、1回やってる UFO キャッチャーで本当にミラクルでした。嬉しかった。アームの調整とか、ね、してないですから。一切ないです。もう普通に本当に普通に撮れた、そのまんま。そう、かわいい。なんかね、撮れたら撮れたでこの組み合わせいい感じじゃないですか。そう、めっちゃお気に入りで、そうそうそう、今日これが終わったら持って帰らせてもらいます。そうなんです。撮れました。プリクラも楽しかった。楽しかったね。絶対2人でプライベートで撮ることってこの先なかった気がするから、うん、なんかプリクラ撮ろうよってどっちも言わないよね、言わなそう、きっと、うん、流れでもなさそうだったから、ね、うん、嬉しい。落書きは結構ね迷った。そうだね、2人とも何か言っていいか分かんないって言って、落ち着いたのがマイバリーって書いてる。そうそうそう、でも最終的にはいい感じに描けました ね、 どうなんですかね、あのプリクラで撮った写真たちは。あ、私たちは持ってるけどね。そう、結構たくさん撮ったし、ね、なんかあのデータもあるみたいなので、うん、ディスコード、ディスコードにあげますか、あげますか、ぜひぜひ、せっかくですし ね、 せっかくだしね、私たちの初ロケの思い出をちょっと皆様にも、ね、形としてお裾分けできたらなと思います。私も欲しいデータね、欲しいよ ね、 ね、 いよね、データね。そう、この物は持ってるんですけど、はい、データでね、ということで、はい、いや前半もすごい盛りだくさんですけれども、はい、続いて後半パート参りましょうか。いきますか、いきますか、いきますか。では早速後半パートに参りましょう。はい、VTR スタート。失礼します、失礼します。若干空いてるんだ ね、 ちょっと恥ずかしいね。緊張しますよ。到着しました、到着しました。一応持ってる。本当にお気に入り。これがあれですね、あの曲を調べるやつですね。邪魔じゃない、これ邪魔になってない、邪魔になってない、邪魔か、こういっちゃおうか、よし。やっぱりプライベートね、ね、桜学院の曲を見たことないもんね、ね、歌うんですかね。いっぱい入ってますもんね。いっぱい入ってるね。高い、高いやつばっかね、キーが低いやつにしたいよね。なんか最近聞いてても、うん、みんな声高いなと思って。すごいよね、うん、そもそもカラオケが久しぶりすぎて。はい、私もですね。でもこの間初めて一人で行ったんだよね。うんうんうん、そうなんだ、うん、二人でカラオケとかやばいね。どうしないと思う。伏線だからな、友達と言っても伏線タンバリンシャンシャンしてたいんだよ。シャンシャン、どうしよう。じゃあちょっと曲見てこうか。そうだね、最初二人で歌おう。てか一人で歌える自信がない。ないないない、ないよね、ところどころしか多分しかも歌えない。そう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 、全部歌えないよね。パンプキンパレードとかあるんだねすごい入ってるんだ ね、 ね、メッセージ見に行ったら何じゃん。あ、15曲入ってますね。何が聞きたいんだろうね。みんな
この曲か。そうですね。何だったんだろうね。これはちょっと。何だったんだろう。ここら辺が無難に。確かに。最初って感じ。行きます。これにします。後ろチラチラ気にしてます。恥ずかしい。ちょっと待って。本当に恥ずかしいんだけど。すごい周り気にする。こんな大きくていいのかな。恥ずかしいんだけど。恥ずかしいよ。でも曲のキー下げられたりするし。そうだね。思い切り飛び出そうよ。うわぁ、あなぁ、あなぁ、あなぁ、光の向こうにみんなが見えるの。やばいやばい、聞きたくない。やだやだ。どんな緊張してる時も向こうがあったら笑顔が生まれるよ。不安な気持ち倍々だね。なんで？それちょっとパートじゃなかった？2人ともさ、少ないこれ、やばいね、やばい、恥ずかしいなって。こっち見た。これ以上に低い曲ないよね。2人とも高いところが苦手で行こうってなんないよね。声出ししなきゃだね。ね。2人でカラオケ行ったらこうなるんだね。ね。なんか誰かさ、本当に恥ずかしがらずにさ、思いっきり歌う人必要だよね。そうだね。マリンとかがいたら。そうだね。これでもいいんじゃない？うん。チェキラ。楽しくいけんじゃない？いけるかな？長いよね。長いね。かなり長い曲だし、季節感が長いよね。長さと季節感。どうしよう。あ、分かる。この辺とかはさ、確かに。あ、行きましょう。行きましょう。先気にしてるな、後ろ。え、なんだろう、次。まさかのこれ。あ、いや、そっちやった。大丈夫。そうだ、そうだ。なんでさ、二人でカラオケ来てこの曲みたいな。本当だよ。選曲のさ、選び方がさ。本当だよね。私じゃなくてお化け、私じゃなくらんだ。やばい、なんか思ってる。やりたい放題、一面にした暴れるぞ。待ち洗えるのはノックをしたら脅かして。初めてかな、カラオケ。ビスケットビスケットくれないとほら、いたずらするぞ、悪さするぞ。ハロウィン、パロディーが浮かしてるとチクチクしちゃえば。外暑いのにね、ハロウィンの曲歌ってる。お願い、ラスクルどうしてキャッハッチキラチキラオオオオオ、君はチリビスオオオ、お菓子をちょうだい。じゃあさ、うん、ベリシュビとかさ、うん、1番の A メロとかは1人で歌って、サビは2人で歌うとか、ありじゃない？気にしてみる？いいよ、ベリシュビ。サビだけ一緒に歌って、okay. A メロとか分ける、いけるんじゃない？待って、自分たちの曲なのにさ、いける？いけない？いける？歌える？歌詞確認でも忘れてるわけじゃないんだよね。違うのよ、歌えるかな。ちゃんと全部歌える曲が。ここは最初に歌う2人。練習してます、響き合う爆音。
ると思ってなかったね。ここカットされてると思って歌ってないじゃん。なんかぬいぐるみがちょっとこっち見てすごいシュールなんだ。いつもの改札抜けてやばい前髪直すのめーその先でもダッシュしたらまたおでこ全開やばい信号の手横目でチラリやばいってこれ。恥ずかしいけどなんか現役の時ちゃんと歌ってたのって言われちゃう。言われちゃった。おかしい。歌これはそうなんだけど職員だったのに。カラオケで聞く線なのがここに。私もカラオケに一切行かないのがここで。ね。でも楽しかった。ということで。で、そろそろお時間。お時間ということで。ありがとうございます。ありがとうございました。すいません、ちょっと恥ずかしくて。私も恥ずかしくて。楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございます。どういう関係？ありがとうございました。ありがとうございました。行きましょう。で、そそくさと出ていく。ありがとうございます。わあ、お疲れ様でした。はい。はい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。楽しめましたか？久しぶりでなんかね、ドキドキしました。ではまたこちら。はい。新しいの来ました。はい、見ます。続いて、お二人のカラオケすごく盛り上がりましたね。ありがとうございます。視聴者さんも貴重な映像を見れたのではないでしょうか。では、この施設で最後に挑戦していきたいのは、バッティングセンターです。イエーイ。なかなかお忙しいお二人はスポーツをする機会が少ないのではないでしょうか。カットかっ飛ばしちゃってください。ということでバッティングセンター行きましょう。ということでバッティングセンターにやってまいりました。イエーイ。お二人はバッティングセンターは行ったことありますか？私初めてです。私1回だけ行ったことあります。でも全然久しぶりです。すごく。本当？どっちからやりましょう。やったことある人の見たいかも。経験者の方ちょっと見たいですね。ちょっと見たい。久しぶりすぎて。じゃあ新谷さんから行きますか。行きましょうか。行きます。行ってらっしゃい。行きます。よいしょ。これにします。これでなんか短い方が当たりやすいっていう話を聞きました。聞きました。これでちょっとお手本にするからよろしくね。マジで？ちょっと待って。で、スタート、スタート。80キロいきますね。はい。え、これどこ立ったらいいの？ここ？やったことあるんだよね。すごい。頑張れ。待って待って待って、持ち方。え、何？あ、低くない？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 難しかった。でもおすごいすごい球が飛んでくるんですね。難しい難しい難しい。待って絶対できない。一応当たってる。初ヒット当たったぞ。難しい。私さ今腕切れなくて。楽しいでも。
ッティングセンター。ドキドキする、見てるこっちが。こっちもドキドキする。すごいすごい、当たりました。当たる。おお、すごい、当たってる。いい音しますね。やった、すごい、すごい球が。頑張って。うわー、おー、すごい、バッティングセンター楽しい。すごいな、見てるだけで楽しい。大谷翔平ってすごいんだな。いやかわいいかわいいかわいい。難しい。ファイトファイト。うわすごい、ちょっとだけ当たったかな。終わりました。楽しい、すごい楽しい。行ってきてくださいよ、ね、いやってみてどうでした？楽しいけど疲れる。なかなか当たんないからね、悔しい。あ、そうなんだ。当てたい、もっと。じゃあ次、倉島さん。倉島さん行っててください。行ってきます。初ですね。ドキドキ、全然当たんないと思う。いやいや、分からんよ。短い方がいいんですかもね。うんうん。あ、すごい。で、ここに立てばいい。で、スタート。頑張れ。頑張る。初めてバット持った。当たんないと思う。え、なんかさ、どこ狙えばいいの分かんない。来るぞ。難しいよね。なんかさ、球が見えなかったんだよね。わかんない。どこ見ていいかわかんない。野球選手ってすごいんだな。当たんないんだけど。難しい。なんかもう構えが野球じゃないですよ。でも当たってるんだよ。すごいすごいすごい。やった、終わった、終わった。すごい、当たった、当たったね、当たったね、当たったね。最後当たったね。疲れた。疲れてたよ。疲れた。